今回はアメブロと、ツイッターと、フェイスブックを学んでいただきます。で、早速ちょっと説明に入るんですけども、ざっくりですね、今日学ぶこと最初に、簡潔にお伝えしますと、アメブロがそもそもあります。で、ツイッターがあります。で、フェイスブックがあります。この3つをこの3つで全部こうわーっていう集客するっていうよりも、どっちかというとこのフェイスブックからアメブロに流して、ツイッターからアメブロに流して、アメブロから成果を得ると、結果を得るという流れになります。で、ネットでも結果を出すということは、ほとんどリアルで結果を出すとほとんど同じなんですけども、ちなみにこの中でその営業関係のお仕事されている方っていうんですか、ありがとうございます。営業関係もね、やってる方であれば、そもそも自分でね、セールスするっていうのは慣れてると思うんで、今から話す内容は結構すぐ入ってくるとは思うんですけども、こういうふうにね、これからいろいろ、このじゃあこれはどうすればいいのか、じゃあアメブロはどうすればいいのか、じゃあ Facebook はどうすればいいのかっていうことについて、これから結構詳しくね話していきますけども、本質はこういうことですよっていうことを最初に頭に入れといておいてください。で、まず一番初めに僕がいつもお話しする内容なんですが、こちらですね、マーケティングとはっていうお話です。それでは、ここでまたちょっと質問をさせていただきたいんですけども、マーケティングっていうとどんな、マーケティングとは何でしょうって言われた時に何を思い浮かべるかっていうのをちょっと聞いていきたいと思うんですけど、ちょっとちなみにマーケティングって言ったらどんな感じしますか。大体で大丈夫です。分かるんですか。分かりました、ありがとうございます。じゃあ、その前の方、マーケティングって言ったら売れる仕組みを作ること。売れる仕組みを作ること売れる仕組み、はい、はい、では、そちらの赤い方、会社のビジネスプランみたいな、ビジネスプラン話すみたいな、ビジネスプランを考えたり話して説明したりすると。じゃあもう一人、じゃあそちらの方大丈夫ですか。市場ですとか、あと顧客、あるいはライバルをリサーチする。リサーチ、ライバルとかですね。はい、ありがとうございます。今出たのも全部これも本当正解なんですけども、ただですね、1番本質的な部分です。ここを、抜かしてしまうと、そもそもネットでいくら頑張っても何も売れないというようになってしまうことがあります。お客様を救うことです。ネット上でですね、これは先ほどもちょっと挙手させていただきましたけれども、対面でね、セールスされている方と営業されている方とか分かると思いますけれども、自分の商品や、自社の商品か、他社の商品、その商品か分かりませんけれども、その商品やサービスをお客様にこう販売するっていうことは、そもそもこのお客様を救うことっていうことにつながるはずです。もちろんね、インターネットビジネスって言ってね、こうなんかとりあえずなんかわーってやって買って、アフィリエイトバーってやって儲かったぜみたいな人たちはこれはあんま考えてないかもしれませんけども、根本はこれです。
例えばインターネットで言うと、僕がめちゃくちゃニキビができてしまったとしますね。でこの僕28なんですけど、28でなんかニキビめっちゃできて、男なのになんかまだ1回もできてことないのにニキビのケアどうやっていいか分かんないと思って、そしたら僕 Google でニキビスペース直す男みたいな感じで入れると思うんですよ、焦って。でそうしたら出てくるのが、まあこれね、ランニングページとかセールスページみたいなのが出てくるじゃないですか、よくお客様の声、お客様満足度ナンバーワンみたいな、売り上げナンバーワンみたいな感じで、まあこういう長いね、こうレターがこうバーッと出てきて、で最後こういう申し込みってあるじゃないですか。で僕はこれでもう悩んでて、まあ女の子にもモテないし、なんかすごい脂っギトギトになっちゃってるし、もうどうしようと思って中でこれが出てきたら、やっぱりね、これ全部読んで納得できたら買うんですよ。それはどういう購買意識かっていうと、自分がニキビを治したいという欲望だったり、避けたい欲っていうものを解決するためにインターネットで検索するわけですね。で検索した人がここで商品を購入すると、そうすると、まあ、僕はこれでニキビが、まあ、治るか治らないかは分かりませんよ、実際それはね、そんなこと言ったら全てのサービスに結果が出ないかと分からないので、ただこれで買うことによって僕は救われるわけです。とりあえずは家に商品を取りて塗るっていうところまで行った瞬間にもう救われてるわけですね、僕は言った。で、まあ、これでダメだったらまた他をこう探したりとか、友達の女の子に聞いたりとか口コミを頼ったりとかすると思います、まあ、ただ今回はこれはネットでのお話なので、ネット上で、商品を売ったり、まあ、人の商品を、まあ、今回ね、藤原さんのサービスをみんなで売っていくという仕組みをこれから作っていくプロジェクトなんですけども、このプロジェクトをやっていくに関してもやはり、ネット上で、興味を持ってもらう、そして、そこからリアルに行くのか、まあ、メッセージ上でやり取りするのか分かりませんけども、結局は、その人がお金を稼ぎたいって思っていたり、あとは今の現状を変えたいって思っていたり、サラリーマン辞めたいって思ってる人たちを、まあ、救うために紹介するっていう、この、マインドブロックみたいなところを取れないとなかなか商品って売れない場合が多いですね。まあ、先ほど営業をやってるっていうおっしゃった方は、まあ、別にそんなことないとは思うんですけども、僕最初は先ほど言いましたけどラーメン屋とかね、飲食ずっとやってたんで、自分からアポイントを取ってセールスするっていうことをやったことがなかったんですよ。なのでいきなりね、会社を立てて自分でもまあセールス最初はしなきゃいけないので、セールス全然なかなかうまくいかなくて、それは、この本質を理解しなかった。とりあえずなんか自分が儲かるために商品売りつけるみたいな、なんかとりあえず稼ぐために売るみたいなっていうような状況がなかなか売れないです。これは自分の商品であっても同じだし、他人の商品であっても同じです。だからこのマーケティングとはっていう今回は題名ですけども、そもそもマーケティングって結局ね、ビジネスの一つのツールですから、ビジネスを反則するための一つのツールですから、まあ、先ほどもね、売れる仕組みを作るとかビジネスプランとかリサーチするとありましたけども、売るために、何かを売るためにやっているわけなので、最終的には売らないわけです、お客さんに何かをって考えると、お客様に売りつけるっていう、売りつけるとか、なんかとりあえずなんかこうバーって拡散して売るみたいな、そういうのの、それなんかネット系ってね、結構なんか楽して稼げるとか、なんかワンクリックで3万円とかよくありますけども、まあ、そういうことから入るとなかなか稼げないです。僕もいろいろな生徒さんを見てきて分かりますけども、そっちから入るとやっぱりどうしても簡単に楽してっていうふうに自分の稼ぐ楽成功するにしかフォーカスできないので、なかなかできない、なかなか売れないっていう状況が起こってしまうんですけども、まずこれを理解することで、まずそのこのお客様に物を売るっていうブロックを取っていただいて、でそこを取っていただいてから初めて、まあ、本来の順番で言えば、そこを取ってもらってから対面でセールスする方法を本来は覚えて、でその後にじゃあメッセージ上でセールスする方法を覚えて、
でその後に、電話でセールスをする方法を覚えて、でネットでやる方法を覚えるのが普通の順番なんですね、本来は。僕もあの経験してすごい分かるんですけども、だから僕は最初にネットでセールスする方法を学びましたけども、結局リアルでやったことがなかったんで、リアルでセールスする方法を学ぶところまで一回落ちて、でそこからまたこうやって上がっていったというような順番なんですよ。なので、このセールスっていうことがすごい大事、物を売るっていうことはあのここの、あのマインドの部分が非常に大切ですので、まあ、最初に毎回僕がこういうセミナーをやるときには必ずこういうことをお話しさせていただいています。ということで、最初のね、あのマーケティングとはっていうところ、まあ、マーケティングとはそもそも、お客様を救うことで、まあ、ビジネスの、反則をするものイコールお客様を救う行為ですというところをこうしっかりと理解して、この後こういろいろねテクニカルな話だったりとか、まあ作業面っていうのをお話ししていきますが、本質はここです。本質はここなので、これを忘れずに全部聞いていただいて、でまあ今日ね、こう聞いて作業していただいたりしますけども、まあ、帰って家で作業するときも全部ずっとこの意識は保ったまま作業していただければなと思います。早速、ブログとは何かというところからまずお話しさせていただきますちょっとね、もう少しまあ、本質的な部分もう少しだけお話しさせてください。まあ、これが最後になります。本質的な部分は、まあ、ブログとか何かというところで、ブログ先ほどもね、アメブロに、まあ、アクセスを集めてやっていくっていうことをお話しさせていただきましたけれども、そもそもブログっていうのはメディアです。メディアっていうことを一番肝に銘じておいてください。なので、よくありますけど、まあ無料なんでね、なかなかここまで意識を持ってくるって結構最初って難しいんですよ。で、まあ、どれぐらいすごいことなのかみたいなことをちょっとお話しさせていただきたいんですけども、メディアっていうのは一番、メディアっていうのを一番思いつくのって何だと思いますか？そちらテレビ。テレビ、ありがとうございます。はい、では、メディア、他に何か思いつく方ありますか？ YouTube。はい、他に何かありますか？わかりますか？新聞。新聞、ありがとうございます。雑誌、ありがとうございます。はい、まさに、これがメディアです。ありがとうございます。皆さん、大正解です。はい、要はメディアっていうのはこれですよ。テレビだったり雑誌だったり、新聞だったり、まあ、YouTube だったり、まあ、要はいろんな多くの人が不特定多数の人が見ているもの、まあ、ちょっとちゃんとね、詳しく言うと、まあ、マスメディアっていうような言い方になるとは思うんですけども、まあ、メディアですね。で、私たちがこれからやる、まあ、YouTube とかね、Twitter とか、YouTube とか Twitter とか、まあ、Facebook も同じなんですけども、まあ、本来はね、個人で適当にやっていくのがブログっていうふうに認識はあると思いますけども、今これから私たちがやっていくのはアメブロなんですけども、アメブロはもうメディアです。メディアなんでテレビ雑誌と同じなんですね。なので、メディアイコールアメブロです。まあこれちょっとね、いろいろ出てましたけども、まあ簡単に一番わかりやすいのはテレビです。ちょっとテレビです。いきたいと思います。要はアメブロっていうのはテレビなんですね。
とりあえず文章を書いて、なんか自撮りしてイエイみたいな感じがブログですけども、ビジネスでね、私たちはこれからお客様を集めるっていう行為に変えた瞬間からもうメディアになると、メディアを育てなければいけないんです。なのでテレビで言ったら、まあフジテレビですね。フジテレビ、フジテレビです。テレビ局、テレビ局ですね。だからここがもう全部同じです。私たちはテレビ局の経営者です。そういう認識でこれから、メディアを育てなければいけません。なので、じゃあとりあえず居酒屋に行ったからって居酒屋の写真を撮って載せたらいいのかって言ったらそうではないし、例えば彼女ばっかりね、彼女の胸の担任ばっかり写してたらちょっと違いますしあとは、まあ、なんか、ね、ちょっとなんかスポーツ、まあ、スポーツだったらちょっとあるかもしれないですけど、まあ、要はしょうもないことばっかり載せてても意味ないんですね。ここら辺 の、 あの線引きっていうのは結構難しい部分はあるんですけども、メディアなんでこう思われたい、思われたい、人物像を描く必要がある。そして、見た人が、あ、そう、そういう人なんだなって思うような、あ、番組を作っていかなければいけないです。例えば NHKNHK という番組がありますけども、 NHK はちょっと真面目系じゃないですか。教育系の真面目系、あそこにエロ入ったらちょっと多いってなるじゃないですかだからああいうジャンルなわけですよね。だからフジテレビとかまあ何でもやってますけども、そのジャンルに合わせて、まあ、そのブランディングっていうこれから話していくことにつながっていくんですけども、まあ、どう見られたいか。でここにお客様がいるわけですね。これはお客様っていうのはこうアクセスです。でテレビ局とかで言うと、すごく漢字が苦手なんでね、ちょこちょこ漢字書けないところありますけど許してくださいで、まあ、あのこんな感じですね、お客様はアクセスであって、アクセスはテレビとかでいうと、まあ、視聴率と同じです。で、私たちはこの後にね、あの収益を出さなければいけません。そもそもテレビの収益モデルっていうのは、ちょっとまたちょっと別の話になりますけども、まあ、企業の CM ですね。企業の CM をテレビ局に打って、でそこでまあ一枠、まあ、CM がね、10億円とかそういうのがいくわけですね。で、それを企業を CM 打ってテレビ局に10億円入ると。でその10億円を、出演者、番組スタッフとか、に分けているわけです、お金をね。これで運営をしているわけなんですけども、企業の CM がなかったらテレビ局って成り立たないんですね。要はこれが先ほど言ったセールスの部分です。お金を生み出している収入の部分。なので私たちも、まあ、メディアを、ね、作りますけども、何も売らなかったらただの趣味になっちゃうので、これはブログを普通に趣味程度に書いてる人はもうここから こっちはなくて、まあ、ただこれだけやってるみたいな、アメブロだけやってるみたいな人は、アメブロやってるけど お金は稼げないっていう人はちゃんと、このブランディングができていなくて収益モデルもできてないパターンだから、いくらやっても稼げないというようなイメージです。なのでアメブロもね、記事、これもね同じにしますけども、アメブロの記事というのは、番組ですね。テレビアメブロの記事が番組です。で、アメブロの、そのお問い合わせフォームとか、
メールアドレスにリストを取るとかよく言うじゃないですか。ああいうのがCM ですね。まあ、リストは問い合わせ、ちょっと問い合わせとか、問い合わせとか、グローバルメニューとかね、こちらを問い合わせとか、ご相談とか、まあ、全部含めてリストっていう言い方しますけども、番組であれば、まあ、視聴率がアクセスでお客様、テレビであれば視聴率が、アメブロで言えばアクセス、アメブロの記事が番組、テレビでいう番組、CM が収益モデルの、お問い合わせとかそういう部分です。これを全体を理解してメディアというものを育てていかなければいけないということです。じゃあ NHK みたいなやつをやるのか、それともなんか世界の果てまで行って旧的な、ね、旅のやつをやるのか、あとは、まあ、その本当にめっちゃ稼ぐ系のね、なんかこうマンスがボーン出してやる系をやるのかっていうのは、まあ、今からこれからね、皆さんが自分で作っていくもので、ただ今回はですね、その一番最終的に、藤原さんのコンサルティングを紹介するっていうのも、これはもうできていますので、あとはお客さんを集める、視聴者を集めるっていうことを皆さんにやっていただきます。はい、ということで、このままですね、ブランディングっていうことに入っていきます。今ね、じゃあどういう感じで番組を作っていくのかっていうことですね。テレビで言うなら番組です。どういう感じで番組を作っていくのかっていうことをお話ししていきます。次はブランディングについてお話ししていきます。でまたここもちょっと本質的な部分になってしまうんですけど、まあ、ブランディングですね、まあ、よく言うと思いますけども、例えば私が、ブログを書いていますと、で、まあ、何か商品を持っていて、で売りたいと思っていてブログを始めました。ただ私は毎回写真が、普通のなんかユニクロで買ったジーパンで、ユニクロで買ったパーカーを着て、ビジネスやってますって言ってもあんま説得力ないですよね。で毎回ね、普通の居酒屋で写真撮って、でなんかその辺にいるような方々と一緒に写真を撮ったりとかして、イエイってやってても、まあ、説得力がないというか、まあ、特にね今回稼ぐ系であるので、やっぱりある程度稼いでる風に見えた方がいいわけですね。別に嘘つけって言ってるわけじゃないですよ。嘘つけって言ってるわけじゃないですけど、やっぱりその先ほどもテレビっていう概念を出しましたけども、テレビの何ですか、スタッフの人、出演者、俳優さんだったり女優さんだったり、お笑い芸人さんだったりって、やっぱりね、私服は全然違うけど衣装としてね、ちゃんと着て、で化粧もちゃんとバッチリして、でスタイリストさんに髪の毛やってもらって出てるわけです。だから私たちがテレビを見ていて、見ている彼らっていうのはもうその仕立て上げられた人物像なんですよね。全部スタイリストがやってもらってるんで、自分ではです、等身大の自分ではないです。でもなんでそうしてるかって言ったら、やっぱりブスよりは可愛い子を見てた方が、ね、いいですし、ブサイクな男が喋ってるよりは、イケメンの人が喋ってる方が視聴率もいいわけですね。やっぱり気持ち良さがやっぱ違うので、まあ、お笑い芸人は別ですけど、お笑い芸人はね、不細工であればちょっと面白い感もあるので、まあ、それはそれでまた別のブランディングですよね。だからブランディングって考えて、なんかじゃあどうすればいいのかな、ブランなんか難しいことやんなきゃいけないのかなっていうような感じではなくて、そもそも商品を売るっていうことで、ブランディングは 100% 必要なんです。どの商品をサービスでも、どの会社さんでもそうですし、ある程度ちゃんとこれを考えて打ち出してるわけです。僕例えばこう Mac ね、好きなんですけども、まあ、このデザインのね、この感じとか、この肌触りの感じとか、もちろんスティーブ・ジョブズも好きですし、まあ、そういうね、いろんなブランディング、Mac が、Mac で言うと、あとこのね、スチール感 のブランディングとか、あとはその、なんかそのウイルスバスターとかいらないよみたいなね、やつだったりとか、あとはまあね、このマウスパッドの、ね、操作性とか、そういうのは、まあ、ブランディングなわけです。実際はなので、私たちも、まあ先ほどテレビ局をやるって言いましたけども、まあ、一つの会社を立ち上げると、一つの会社を立ち上げて、その会社のブランドを考えて、でその会社の商品を
売るにはどうしたらいいのか、どういうふうに、どういうふうにお客様に思ってほしいのかっていう、見せ方を考えなければいけないですよ。でそれを考えるのであれば、戻りますけども、ジーパンで出ているよりはちゃんとスーツで出てた方がいいし、ユニクロよりは、丸いで買ったやつの方がいいですし、丸いよりもヴィトンとか、ね、あのグッズとか着た方がいいです、はい、それはなぜかっていうと、まあ、見え方ですよね。ちゃんとしてるんだなって。あとはもう一つの人間の潜在意識としては、儲かってるイコール信用なんですね、基本的に。そんなことないっていう方もいらっしゃるとは思いますけども、やっぱり、儲かってるイコール忙しいじゃないですか。忙しいイコールいいサービスなんだな、いいサービスってことはいろんな人がいっぱいいるからっていう、あの自動的にね、潜在意識で考えるようになってるんですよ、人間は。なので、それをね、短縮化して、あの Facebook とかのね、ブランディングとはみたいなやって、とりあえずなんか金ボーンみたいなねやったりしていますけど、それを飛ばしてね、それをやっちゃうとそういうことになっちゃいます。とりあえずなんかわーってやって、なんか高級車わーってやってやると、まあ、そういう感じになっちゃいます。だから本質的にその商品サービス、まあ、物流でも同じですし、コンサルティングサービスでも同じですし、まあ、さっきも言いましたけども、俳優さん女優さんもみんなブランディングしてるんです、自分の。だそれを、今回皆さんにやってもらいたいということです。この後プロフィールに入りますけども、そのプロフィール作りのところからするのが非常に重要です。はい、ブランディングについてということで、今ちょっとずっとね、口頭で話してしまいましたけども、まあ、例えますと、まあ、きれいかな、稼いでる感が、まあ、あったとして、まあ、これはやっぱり信頼なんですね。信頼わからないんですけども、信頼の後は、信頼で、これはまあ忙しいイコール、売れてるっていうことは、商品なんだなと。思うわけですね。これは、誰しもが、思っていることです。ネット上でもね、売上ナンバーワンとかね、書いてあると、やっぱ、ああ、なんか、良さそうだなって思うじゃないですか。はい、ね、顧客満足度ナンバーワンとかね、リピート購入率 98% と書かれたら、やっぱりいい商品なんだなって思うんですよ。それと同じなんですね。だからそれは売れているとかね、だから逆算していくと、まあ、売れている忙しいイコール信頼イコール、まあ、稼いでるかっていうのもちょっとおかしいかもしれないですけど、あとは、ちゃんとしてる、まあ、適切な、ね、言葉がこれあんまりないんですけど、ちゃんとしてるとか、まあ、小綺麗とかですね、まあ、これを、ね、私たち個人でブログやっていくわけですから、まあ、これをね、個人に落とすと、まあ、ちゃんとしてるだったり、まあ、小綺麗だったり、まあ、稼いでる感だったりっていう方になっていきます。はい、なので、まあ、だからといってね、ブランド品を買えとかするわけではないですけども、まあ、そのお茶するんだったらちょっと高いところでお茶したりとか、打ち合わせするんだったらちょっと高いところで打ち合わせして、写真撮ったりとか、まあ、写真 それ、ね、その余裕もなければ、最近結構加工のね、写真加工のアプリとかありますから、そういうものでちょっとなんか自分らしさを出して、なんかかっこよさのかっこいい感じの写真にコーティングして載せるとかね、まあ、いろいろ、やることが、やり方はあります。ただ、まあ、私のね、おすすめとしても、やっぱりそのいいところでね、一流に触れるってよく言いますけども、やっぱりいいところに、いい空間にいて、なんか作業したり、いい空間でお話ししたりすると、やっぱり自分のモチベーションも上がるんで、そのモチベーションで家での地味な作業ができるっていう、そのいい循環になるんで、私はちゃんとしてるところに行ったりとか、高いところに行くっていうのは、まあ、自己投資プラスアルファ、こういうネットにも、ね、こう SNS の反映、反則にもつながるし、自分のためにもなるっていうことで、私はすごい、いいところでやったり、いいところの経験をするっていうのは、非常に素晴らしいことだと思っています。
まあ、私のね、Facebook とかは特に、なんか食べてる写真ばっかりなんですけども、まあ、ある程度の金額のところで食べたやつを、まあ、アップとかね、したりしてます。ということで、まあ、ブランディングはね、そういうことだということ。ただ、自分の、まあ、このあって、そのまま、このままね、プロフィールっていうところに入ってきますけども、ただ、自分と乖離しすぎてもいけないわけです。まあ、このさじ加減が難しいんですけども、まあ、そんな関係ねえと言って、もう、嘘つきまくってやる人ももちろんいるんで、まあ、でも嘘つけばつくほど逆に言うとSNS とかって問い合わせ来たり多かったりするんですよね。実際表面しか見てない人が申し込んできたりするから、まあ、それは、まあ、コピーライティングの、ね、力とかよくいろいろあるんですけども、まあ、そういうふうに、まあ、めっちゃ乖離させて荒稼ぎして逃げるみたいなパターンもあるんです。でもそれぐらいこういう、ね、メディアっていうのは力すごいってことです。ただ、私は、まあ、そういうことはあまりね、良くないと思ってますので、まあ、その自分と乖離しすぎない、しすぎず、背伸びしすぎないぐらいのレベルで、書いてほしい。ただ、先ほどもテレビの、出演者とかもいましたけど、やっぱり見られたいように演出しなきゃいけないです。だから、例えば、今回、この後もね、お話ししますけども、そのバイナルオプションをやりたい人を要は私たち集めなければいけない。わけでバイナルオプションをやりたい人たちって逆にお客様だって言うとやりたい人は稼ぎたいし自由になりたいとかサラリーマン辞めたいとか独立したいとかそういう思いなわけですね。なのでそういう人たちが羨むような見せ方をしなければいけないです。そこでみんなで楽しくやりましょうみたいな別にその、まあ、関係ない。そういうその人は稼ぎたかったりしてるわけですから。なので、まあ、これからやっていくのはプロフィールを作るとしたら、まあ、そうですね、稼いでいる、まあ、ブランディング、あとは、まあ、先ほどもちょっと重複しますけども、まあ、よくある自由な感じですよね、自由な感じだったりとか、まあ、あとは、まあ、別にサラリーマンでもね、副業でめっちゃ稼いでる人とかいますんで、サラリーマンだけど、サラリーマンで高収入とか、でかっこバイナリーみたいな、まあ、サラリーマンで高収入なのはなぜか、いやバイナリーやってるからですみたいな、そういう感じでも全然いいと思います。いきなりこっちに飛んで背伸びしちゃうと記事が書けなくなってしまう場合がかなり多いですので、毎回できないものをね単発でやっても写真の数がもう追いつかなくなっちゃうんで、できれば毎日更新したいわけですよ。毎日可能なレベルのぐらいでやる。あとは、まあでも月に1、2回、週に1、2回、まあそういうことができるようなレベルですかね。で、まあそういう月に1、2回行けるようなところの、例えばその高級なレストラン行ったりするじゃないですか。そしたら、もういろんな角度から写真撮るんですよ。そしたら、まあ月に2、3回は使えるんで、まあもうラウンジ、入り口、食事してる場所みたいな。そしたら別にね、毎回ここに行きました書かなければいいだけの話なんです。今日の記事はこのバイナリーでこれぐらい勝ちました、収益の、ね、スクリーンショットホテルのラウンジみたいな。今日ここに行きましたって別に一言も言ってないんで、それは別に自由ですから写真貼るのは、はい、だからそういうぐらいの、その目安で言うと週に、まあ、2回ぐらい、まあ、1回か2回かな、まあ、週に2回ぐらい達成できるものだったり場所だったり人だったり、事柄にしておきましょうか。事柄のラインのブランディングをしてほしいです。で、今回はプロフィールの作成なので、ここぐらいのこのラインってちょっと今頭に思い浮かべてほしいんですけど、じゃあ自分はこれぐらいのレベルの
ラインでブランディングできるなって思い浮かべてみて、その思い浮かべた、自分、その思い浮かべた自分、思い浮かべた自分、これま あれですよ、さっき言ってたあの俳優とかね、女優さんとかの、まあ、その見せたい自分ですよ、この見せたい自分、見せたい自分、あれ文を飛ばすでしょ、人文あ、字が間違ってるんですね、見せたい自分です、これは。すいませんね、ちょっと感じが分からない。見せたい自分です。これギリギリのレベルの見せたい自分を描いて、で、プロフィールを書いてほしいです。そこ。で、プロフィールを書くの一番大事なのが、V 字曲線ですね。よく言われる V 字曲線。一回倒産して借金1億円になったけど、復活して年商10億の会社作りました、みたいな。まあ、それが一番なんかすごいやつですけども、まあ、そこまですごいプロフィール持てる人もあんまりいないんで、そこまでやる必要はないです。ただできるだけ落としてください。できるだけ昔は良くなかったけど今は良くなったっていうストーリーを作ると人は共感します。最初からね、順風満帆で昔からね、ただムカつくだけなんで親が金持ちで10億円し、ね、資本金もらって会社設立して良くなりましたって言われても、あっそって終わるだけじゃないですか。だから最初は苦労した。最初は私も人脈なし、金なし、ね、お金なしで始めたけど今はこれでみたいな、そういうストーリーを、作ってほしいです。で、ストーリーの作り方ですけども、あんまりね、小学生ぐらいからやってもしょうがないんで、ね、高校生、社会人で今こういう時系列で書いてみてください。なんか大学がない理由ってのがあるんですか？あ、大学ももちろん入れていいです。ちょっと大学飛ばしちゃっただけで、大学もやりましょう。すみません、僕大学行ってないんであまりその概念がなくて学生の頃みたいな感じと、はい、社会人とみたいな。そうですね、はい、大学、あとはこの辺に何かストーリーを持ってきた方がいいですね。この辺に、この辺にこう下がる感じ。例えば、ね、あと高校でめちゃくちゃいじめられたとか、あとは、まあ、僕であればスロット毎日打ってスロットだけで生活してたとかクソでしたみたいな。で、ね、そのお金でクラブ行きまくって女と遊びまくってた時期もあったので、まあ、そういうこととか、まあ、僕で若干その悪いね、極道の世界に一瞬入ったこともあったんで、まあ、そういうことだったりとか、まあ、そういうなんかこう闇だったり、あの全然ダメな時だったり、あとは、まあ、苦労話でもいいです。あのこの辺、まあ、この辺は順々に調理したんだけど、社会人になって、なんだ、毎日同じことを繰り返して上司にガミガミ言われてめっちゃムカつく、満員電車やだみたいな生活が本当に嫌だったから今勉強してますみたいな感じでもいいです。何かしらね、あると思うんですね。そういう下に一瞬沈んだところが、あんまり僕も一回だけ本当にその順風満帆な人がいたんですよ。中学くらいからもうエスカレーター式の大学に行っていて、そのまま外資系入って、でそのまま結婚してで、今ビジネスやってますみたいな、こう何のこう下がりもない人もいたんですけど、まあ、なんとか作りました。だからなんとかこう何かしらあるはずです。そんなずっとうまくいっている人はなかなかいないので、あと何かしらをこう一旦下げて、プロフィールを書いてください。で、一番最後ですね。一番最後、この今の部分ですけども、これが、まあ、まあ、バイナリーやってますっていう落としどころです。まあ、バイナリーじゃなくてもいいですけども、まあ、例えば、会社を経営しながら副業で投資関係を今やっていて、すごい、まあ、これからの将来を考えながらやっててすごい楽しいですとか、あとは、まあ、結果出てる人だったら、まあ、今ね副収入でバイナリーでこれぐらい結果出ちゃってますとか、で、あと、まあ、今充実して生活を送ってますとか、まあ、もっと下でもいいですけども、まあ、サラリーマンをやりながら、バイナリーの勉強している、
昔はもうそんなことも考えなかった、セミナーに参加することも考えたことなかったし、ビジネスを自分でできるっていうことも考えたことなかったし、副業で自分が何かを始めるっていうことを考えてなかった時期あると思うんですよ、みんな。なのでその時期から考えると今すごいよねっていうことで最終的に落ち着けば大丈夫です。まだ結果出てなかったりとかする人は、はい、なのでこれを踏まえて、まあ高校生ぐらいから、社会人今で今何をやっているかっていうところまで、プロフィールを皆さんで今から書いていきましょう。一応時間はですね、じゃあ切りよく4時まで25分です。大丈夫ですか皆さん。はい、ちょっと早く締め切る場合はありますけども、4時までプロフィールを書いていただきたいなと思います。一応ね、参考として私のプロフィールを今します。あとプロフィールっていうのはもうこれからずっと更新していくものですので、今決めたらもうそれで終わりっていうものじゃないです。まあ、もちろんね、人生なのでプロフィールっていうのは結果が出たらプロフィールに付け加える、結果が出たらプロフィールに付け加えて、どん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 付け加えていけばどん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 いいプロフィールになっていきます。でこれはブログだけじゃなくて自分をプレゼンする時も使えますし、僕もね、さっきこのセミナーで最初に自己紹介したと思いますけども、その自己紹介にずっと使えます、このプロフィールっていうのを。まあちょっとね、今後、まあ、スピーカーになったりセミナーをね自分でやったりするかもしれませんけども、その時にも確実に役に立つものですね、一生使えるものなので。であとこのブログのプロフィールのこのリンクって SEO めっちゃ強いんですよ。なのでそもそも結構です、僕一回これプロフィール消されちゃったからこんな感じになってますけど、もともと大島らへんで検索するとプロフィールのこの画面が一番上のところに来てたんですよ。本当は今消されちゃったからなくなってますけども、あとは僕S サロンさんとかネイルサロンさんで リアル店舗のブログ集客とかもやってるんですけども、プロフィールが来る確率が 80% ぐらい多いです。なので最初にそのヘッダー画像とかを見られるより最初にプロフィール見られる方が確率高いです。 80% ぐらいの確率で自分のプロフィール見られるので、このプロフィールを皆さん頑張って作っていきましょう。僕の場合はちょっとね、更新いっぱい更新してきたので、この歪み昔の部分はかなり短くなってきてます。まあ、大体これですね。僕、まあ、ここ僕も高校ぐらいから書いていて、結構さらけ出しちゃってください。僕もっとねこの前のストーリーの部分本当はめちゃくちゃ長かったんですけど、どんどん削って今その実績の方が増えてきたんで、まあ、こういう感じで現在のプロフィールっていう部分を多くしてますけども、まあ、自分のペースで見たかったら検索してみてください。もしあったら両腕で検索してみてください。であとよくプロフィール書けない人の悩みの中で、私なんかがって思う人がいらっしゃるんですけども、あとはあと私だと書けない記事書けないとか教えることがないっていう人がいらっしゃるんですけど、さっきもちょっと言ったんですが、その
ま、自分が何にもやってなかった時を思い出してほしいですね。で今はもうセミナーにも参加する意識もありますし、お金を投資して学んでいるっていう事実もあるわけです。そういう事実っていうのは、例えば何にも普通にただ働いて、毎日毎日、通勤をしてただただ、ね、会社の言うことを聞いているだけの人にとってはやっぱり一歩進んでいる人なんですね。なのでここは自信を持っていただいて全然いいと思います。まあ、そもそもね、自己投資しない人もたくさんいらっしゃいますから、その人たちに向けて書くというようなイメージです。実際ですね、ターゲットはそこですから、実際にね、これから、まあ、ちょっと意識高いけどまだ何もやったことなかったりとか、一歩踏み出したいけどなかなか踏み出せない方がターゲットですので、全然よくね、その私なんかが書くことないとか、私なんかが教えることないという方いらっしゃいますけども、そう考えてみていただければ十分書けると思います。ではですね、次ブログ、ブログで一番皆さんがつまずくことですね。それを解消する方法を皆さんに伝授したいと思います。ブログで一番悩めることは記事の更新ですね。で、記事の更新をどうするかということです。私はブログの他のね、法人さんとか店舗の方とかのブログ記事とかもコンサルしてますけども、まあ、そういう方の、まあ、記事作成代行とかもやっているので、このライターさん、ライターさんっているんですけど、まあ、文章の学生も、ね、方とかもいらっしゃいます。そういう方と、まあ、親密に、ね、コンタクトを取ったりとかしてますし、実際にその代わりに書いてあげるっていうサービスもやっていますので、この辺はね、皆さんが一番つまずくところです。ただ一番重要ですね。実際コピーライティングとかね、すごいテクニカルなやり方がすごくいっぱいありますけども、一旦それは考えなくても大丈夫です。まずね、テーマが決まってないから皆さん書けないことがほとんどです。まあ、ブログテーマですね、はい、なんかその何ていうんですかね、その技術的な面ではなくて、テーマさえあれば逆に書けると僕は思ってます。で、テーマの探し方なんですけども、まずですね、今回はバイナルオプション、まあ、これからね、他のビジネスでも役に立つ技術ではあると思うんですけど、まず、Google サジェストと検索してください。一番上に Google サジェスト検索ワード一括ダウンロードというのがあります。まずサジェストっていうものが、何だか知って、いるという方知ってますか？ Google サジェストっていう、おすすめ、おすすめキーワード、おすすめっていうんです。おすすめ、はい、では何だと思いますか？サジェスト、まあ、ちょっと難しいかもしれませんね。まあ、Google サジェストっていうのはここにもあるんですけども、このお客様がこの検索窓にこう検索のなんか入れるじゃないですか、ひらがなでもカタカナでもいいんで入れると自動でこうやって出てきますよね、なんかいろいろこうやって。これが、サジェスト機能っていうもので、何かキーワードを入れるとよく検索されている一般的なパターンがこう並んでくるわけです。なので Google サジェストって、サジェストっていうのはそもそもよくみんな検索するやつは予測変換みたいな感じですよね。予測変換でやってくれる、まあ、この Google って入れたらまあこうですけども、先ほども言いましたけども、化粧品って言ったら、まあ、ニキビとかなんかお腹とかわかんないですけどいっぱいバーッと出てくるわけです。
それがサレストというやつです。で、なぜ、Google サレストを使うのかというと、要は今回ですね、バイナルオプションの興味ある人を要は集めたいわけじゃないですか。なのでバイナリーオプションバイナリーオプションで検索した人に引っかかってほしいわけです。なのでバイナリーオプションという単語を Google サジェストで検索すると、検索エンジンでバイナリーオプションって入れた人が次に入れる予想キーワードっていうのをダウンロードできるんですね。このサイトで一覧表が作れるわけです。これってかなりすごいことで、実際は要はみんなが検索するのを予測してあらかじめ記事書けるということです。なのでここで、バイナリーオプションと検索してみてください。ちょっとね、このサイトめちゃくちゃ人気があるので時間帯によって全然できないときがあるんですけど、はい、こうやってね、出るわけです。で、バイナルオプションと検索すると、バイナルオプションとはとかブログとかね、比較とか仕組みとか書いてあると思います。で、これもうちょっと掘り下げると、ここ押すともっといっぱい出てくるんですよ。ただここは無視してください、とりあえずは。ここはちょっと無視しちゃうと大丈夫です。でもこれは何かっていうと、要はお客さん、Google を使っているユーザーがバイナルオプションって入れた後に何を入れるかっていう統計の中でよく出る統計がここにバーって書いてあります。例えばこれだったらバイナリーオプションあまで入れた人は代替アプリとかアフィリエイトとか安全安心怪しい危ないでみんな検索してます。これはもう私の主観とかではなくて、もう Google さんがもう事実に基づいた統計のものです。なので 100% 正しいと、正しいというか、まあ実績ですね。これは完全にこういうふうに本当に調べてる人がいると。ということで考えると、これに沿って記事を書けばいいだけです。例えばバイナルオプションとはで記事を書けばいいです。そしていやいや、でもバイナルオプションについてね、まだあんまりそんな知識ないよっていうことは、バイナルオプションとは検索してください。いっぱい出てきます。バイナルオプションとは書いてる人いっぱいいます。で、このなんかちょっとこのキャッチコピーとかね、良さそうな人とか見て、でそこをバーって書いてありますよね。カーッと。で、これをコピペしちゃいけないんですよ。コピペしちゃいけないんですけども、こういう感じで書けばいいんだって分かるじゃないですか、すぐ。で、これを元に自分の言葉で書けばいいんです。で、最後にさっき言ったその写真をね、載せるとか、取引の写真を載せるとか、そのカフェに行った時の写真載せてもいいです。で、その最終的にやっぱ自分の色を出さなきゃいけないんで、要はバイナリーオプションとはで書いてる人ってこんだけいっぱいいるわけですね、ライバルが。だからこの人たちと差別化を図らなければいけないという部分、さっきのブランディングっていうところを使うということです。で、要はライバルがですね、79万9千人いるわけですね、検索エンジンで。で、この人たちに、この人たちと差別化しなければいけない。で、メブロは確かに強いです、SEO。ただ、こういうね、ビッグキーワードだとなかなかこう検索エンジンの上位に出ることはあんまりないです。だから、今日、これからお話しする Facebook とか Twitter から持ってくる。で、持ってきたお客様がブログを毎回見ていると、ブログ の PV が上がるので、必然的にこの人たちと戦えるようになる可能性が高くなるっていうイメージです。で、記事をいっぱい書く理由っていうのは、どれが引っかかるか分からないですね。例えばバイナルオプションではで、検索した人は確かに79万人ライバルがいたかもしれませんけども、バイナルオプション2チャンで検索すると56万件に下がります。ちょっとこれ難しい話にもなってきてしまうんですけども、まあちょっと SEO チックな話になってきちゃいますが、まあこういうことです。キーワードによってライバルが減るんですね。で、アメブロの記事をこのキーワードでいっぱい書くことによって、いろんなキーワードで検索する確率が高くなってくるんですよ。だから毎日書いた方がいいです。毎日書いた方がいいし、一回見た人はよくね、まあ、皆さんが、ブログね、好きになった人いるかもしれませんけど、いるかもいないかもしれませんけども、なんか毎日来ると忘れないじゃないですか。
ベンチクルートは仙台で読書登録してたら向こうに通知が行きますから、あの更新しましたって来たら、あちょっと見ようかなって何気なく暇の時に見たりします。なので更新頻度はもちろん高い方が良くて、プラスアルファはこういうふうに、記事をね、あのたくさん書くことによって何かの検索エンジンで上位に来る可能性があります。たまに上位に来た時にあのめちゃくちゃ一気になんかアクセスが上がったりします。たまにだからなぜか知らないけど2万アクセスとかね、いきなりなったりします。頑張ってる人は、そういう現象が必ず起きます。まあ、こんな感じですね。だからこういう感じでもうこう検索してどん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 、まあ、この辺はまだねちょっと考えなくてもいいですけども、検索して参考にして自分のブログに書くって感じです。ちょっと難しい話になりましたけど大丈夫でしょうか。はい、じゃあ理解できます。大丈夫ですか。分かりました。まあ、これがですね、まあ、いわゆるモデリングみたいなような話、お話になるんですけども、まあ、真似したりコピペしたらあの、ね、ブログの価値下がってしまいますので、 Google さんにこら真似しただろう、コピーしただろうって言われちゃいます。なのでコピーはしないでください。逆効果になります。なので参考にして自分の言葉に変えて書く。あとは同じキーワード、例えばバイナルオプションだったらバイナルオプションとはっていうところの、検索のこの2つ、例えば上位2つ両方とも見て、その2つをミックスさせて自分の言葉を書くとかね、っていう感じが、ブログ記事簡単に書く方法です。で毎回これ、ね、あの検索すると、検索するのめんどくさいんで、これね、あの実際にこれ CSV 取得ってやれば Excel でバーッと落とせますん でパソコンに入れとけばいつでも見れます。そしたらすごく簡単ですよね。あ今日記事書こうと思ったら Excel 見て、この記事見て、あなんか書けそうな記事ないかな今日、僕もそうですけど、まあ、今日これ書けそうみたい なんかその人の感情みたいなのあるんで、例えば今日バイナルオプションおすすめだったら今日書けそうだなと思ったら、まあ、こうやってねあの検索してで見て真似して書くと、で写真を最後に入れるという感じです。はい、で、まあ、これをねちょっとメモっていただいて、まあ、ブログを、書いていただきたいんですけども、まあ、今回はここでブログの記事をみんなで書きましょうということはしないので、自分でブログを書くときにぜひこれは参考にしてください。これはかなり非常にあのネタブログのネタを突き刺せないためにはめちゃくちゃいい方法です。まあ、バイナルオプションだけじゃなくてもいいですよ。全然あの検索するキーワードが減れば減ったら減ったらまた変わるので、例えばバイナリーオプションじゃなくてバイナリーで Google サジェストを検索するとまたサジェスト全然変わってきますし、あとは、まあ、投資で検索してサジェスト出してもいいですし、何でも使えます。あとはたまに自分のね色を出すために自分の趣味を書くときだって、ここに例えば釣りだったら釣りってカットするサジェストを入れて、そしたら釣りなんとかって出てくるんで、それについて手を書ける。これはどの業種どのビジネスでも使えるおすすめの Google サジェストから記事ネタを得るという方法なので、ぜひやってみてください。はい、それでは、時間もですねあと1時間切ってしまいましたので、実践の部分に入っていきたいと思います。次は Facebook、Twitter の話ですね。今ブログの話をしました。で先に次は Facebook、Twitter で確認収益方法ということをお話ししていきます。で先ほどからも言ってますけれども、最終的にアメブロに誘導してほしいんですが、アメブロっていうのは本当に成功曲線がめちゃくちゃ遅いんですよ。結構頑張って、まあ、早くて 3,4 ヶ月経ってからやっとアクセス上がったりとか、
それでもできない場合があります。なので、今ねブログは本当にこう育てていった方がいいんですけども、とりあえず私もコンサルをいろいろな方がしてて、やっぱり最初にキャッシュを生まないと心が折れてしまいますので、最初に速攻でキャッシュを生む方法を今からお教えします。でそれが一番有効なのが Facebook と Twitter です。それはなぜかっていうと、すぐですね直接メッセージとかを送れるからなんですね。まあプッシュマーケティングですね。プッシュの方が強いからですね。まあ反対語がプルっていうんですけども、まあこっちが街ですね。ではこっちはアメブロです。街の媒体、こっちは攻めの媒体、まあ、こういうイメージですね。自分から行くことができる。はいはい、だから一番理想ですよ。一番理想はちゃんとアメブロをやりながらこっちで確実集計をしていく。でこっちが読者さんとか、ファンとか友達が増えてきたら、その友達、それで全然仕様で収益が出てなかった人たちのつながり、友達だったりフォロワーっていうのを全部アングルを流して、アングルで協力して問い合わせにつなげるっていうようなのはこれベストです。ただ、まあ一旦、今から喋ることはFacebook と Twitter ですので、一旦アングルは忘れてもらって、Facebook と Twitter で、まあ、収益を上げる方法っていうのを話していきます。で Facebook と、Twitter ですね、ちょっと画面を使いますけども、例えば Facebook であれば、まあ、友達っていうのが一番簡単な概念ですけども、まあ、とりあえず、まあ、マックスですよ、まあ、理想は友達5000人目指してほしいです。で私は今4946人ですけども、最初、まあ、300とか100とかではなるってから始めると思うので、まずは1000目指してほしいです。で1000目指しつつ、まあ、投稿をしていくわけなんですけども、まあ、先ほどね私がいろいろ言ってたその食事してる写真とか、私はこういう感じの、まあ、割と、ね、いいところで、ね、食べるの本当大好きなんで食べて飲んでばっかりしかしてないんですけどでもたまにねこういうセミナーの写真とか載せるとメッセージとかに結構来るんですよ。何やってる方なんですかって来たりするわけです。でセミナー行きたいんですけどって言ったりとか、一度ちょっとお話しさせていただけませんかって言った時に、もう何でも売れます。はっきり言って言ったら、もう私に興味があるし、まあ、私の投稿とかねある程度見てるし、とかあとは例えばこう僕大島良平っていう書いてあるんで、大島良平で検索する人も結構いるんですよ。ここで一回メッセージのやつをすると、そうすると僕のブログが出てきますね。でブログに動画とかも載ってるし、ブログに僕の文章が載ってるんで、そこでファンになってもらって、まあ、LINE アット登録してもらったりとかして、でそこから制約につながるってパターンもいっぱいあります。なので、まあ、最終形態はそこです。ただ一番最初はやってほしいのはすごい地味なことなんですけども、Facebook だと友達申請ですね。僕もやってきました、ずっと友達申請申請これコンビニです。あ、コンビニ。コンビニです。これやらしい方ね。はい。やらしい方だ。友達申請と、メッセージ。メッセージ送信。というのは、まあ、大体20人ぐらいですね。1日で、まあ、これはめちゃくちゃ地味なんですけども、これは毎日やっていってほしいです。で、まあ、地味めな感じなんで、まあ、実際どれぐらい地味かっていうと、まあ、これで大体友達になるのが10人ぐらいだったとして、月に300人ぐらい増えるっていう計算ですね。
で月に300人だと1年で、4000人ぐらいですか。4000人ぐらいです。まあ1年で4000人増えるってことですね。頑張れば、1年頑張ってれば、まあ、こういう計算になります。4000人、フェーズが結構あって、1000人いくと結構いいねとかも一気に増えます。なぜか知らないですけどね。あの2000とか、なんかいいコロナところに行くと一気にいいねが増えたりするんで、その辺ちょっとまずは1000いってほしいですね。1000いったら、なんかいきなりなんかいいね、40とか行くようになったしみたいな、こうなるんで、まずは1000頑張ってほしいです。3000ぐらいから結構ね、100、200とか行ってくるんで、3000ぐらいは楽しいです。で、なぜ友達を増やすのかっていうのは、今後ね、あのセミナーだったりとか、やっていったり、あとは自分の他のビジネスだったり、まあ、今回ね、これ藤原さんの紹介のビジネス ですけども、まあ、藤原さんのビジネスを紹介するセミナーをやっても実際いいわけですね。まあ、自分要は紹介するわけですから、だからまあ自分のね、あの実績を作って、ファンを集めてセミナーをして、で藤原さんのコースをバーって、例えばね、こうやって10人ぐらい集めて、一件4人売れたら48万ですから、さっきの計算で言うとね。でそれで1日3時間で48万稼げるみたいな、そういうビジョンも Facebook は十分可能です。それはなぜかというと、友達を集めると最終的にあのグループとかって聞いたことあると思うんですけども、まあこれですね、グループじゃないな、イベントか、イベント、ちょっとどこになっちゃったか分かんないですけど、あのこうイベントに招待されたりとかしたことがあると思うんですね。みんななんかイベントでセミナーやりますみたいな、ああいうのができると、一気にいろんな人を招待することが可能になります。そうすると集客力が一気に格段に上がるし、そもそも Facebook っていうのは一応今例えばこれで言うといいね358とか400とかいくんですけど、400とか Facebook っていうのは400大体ね、10倍って言われてるんで、400人がいいねしてたら4000人ぐらいリーチしてるっていうようなイメージなんですね、 Facebook っていうのは。なんか何かをこれ今後ね、タイムラインで宣伝した瞬間に4000人ぐらい見るっていうイメージなんです。だから1回の投稿で4000人毎回見るって結構すごいじゃないですか。しかも同じ人とは限りませんよ。自分の友達の友達がいいねしてるかもしれないし、その友達の友達がいいねしてるかもしれない。もうちょっとロジックはね、全然全く全部把握してるわけではないのでわからないですけども、だいたい10倍ぐらいの人にリーチされるすると言われています。だから、まあこれね、紹介ビジネスでセミナーやったり、まあ普通にね、飲み会やってもいいですし、なんか旅行行こうぜって言ってもみんな来るでしょうし、そこで仲良くなって普通に何かを紹介するっていうのでも全然使えます。なので今、ね、描いたビジョンだったり最高級のものを思い浮かべながら、この地味なところをやってほしいっていうようなことで今お話しさせていただきました。はい、で、次ツイッターですね。次はツイッターです。ツイッターは、フォローっていうものがあります。フォローっていうもので、だいたい手動でやると1日400人ぐらいフォローできます。で、なんかツイッターなんかリツイートやらないやらいろいろあってよくわかんないですけど、まあ、とりあえずフォローだけで大丈夫です。まあ、ツイッターをね、こうやっていくと、まあ、こういう画面ですね。で、まあ、フォローとフォローはありますけれども、まあちょっと基本的な話をすると、まあ、フォローが自分からピッピッピッって押した数。フォロワーっていうのは自分をフォローしてくれる人の数ですね。まあこれも、まあFacebook とは同じですけども、最終的には、ツイートしたら何千人に見てもらえるっていう概念もあるんですけども、Twitter はね、この400人に1日フォローできるっていうのはすごいことで、1日400人にリーチできるって結構やばいと思うんです。まあ、自分でビジネスやっていらっしゃる方は結構よく分かると思うんですけども、1日400人にとりあえず接触することができる、
そして、これがどれぐらい返ってくるかっていうの僕の、体験なんですが、400人1日フォローするとだいたい70人から120人ぐらい返しフォロー返しをしてきてくれます。フォロー返しというのはこっちの方ですね。フォロワーの方が増えます。で、僕今9000フォローしてますけども、この9000の、多分これね、要は900人ぐらいかな、多分昨日とかに900人、昨日おとといぐらい多分900人フォローしてるんですよ。で、返してきた人が、溜まってって8000になってるっていうイメージです。なので、まあ、これの蓄積ですね。なので70人から120人の回フォロー返しが返ってくる。そうしたらこのフォロー返しをしてくれたっていう人はまずアクティブユーザー確定ですよね。あの Facebook とか Twitter とりあえず登録してあの何もしない人いっぱいいるじゃないですか。なので、まず確定するのがアクティブユーザーですね。ここでフォロー返しをしてくれる、まあ、Facebook も同じです。概念としては自分で、まあ、申請したいメッセージを送ったりして帰ってきた瞬間にもアクティブなわけですね。一応いつもいじっている人っていうところで、アクティブユーザーが確定するわけです。で、この人たちにメッセージを送ってきます。 Twitter の場合はこの人たちにメッセージを送る。そうすると、まあここちょっと間を取って90人ぐらいちゃいますね。90人にメッセージを送ったりしたら、私の経験上、まあ大体そうですね、まあ10から20返信があるので、まあ真ん中の15にしましょう。15人がメッセージ返ってきます。ということは1日に15人に、まあ、簡単に言うとセールスができるということですね。で、15人やったら、まあ15人でなかなか制約はしないと思うんですけども、これが1ヶ月ってなると1日15人なんで、15×30 ですね。1ヶ月450人にセールスができるんです。これはね、結構すごいですよ。1ヶ月で450人セールスしたらそれは何人か制約するでしょっていう話なんですけど、これを、まあ、自分でセールスするんじゃなくて、この中でいい感じになって仲良くなった人を藤田さんに紹介すればいいだけっていうのが今回の仕組みですから、450人にアクセスしてこれを紹介するんですね。別に自分でセールスする必要です。ちゃんとセールストークがうまい藤原さんが電話でちゃんとこう言ってくれますんで、これはこっち直すだけだけです。なので、やればいいのは、1日400人フォロワー帰ってきたらメッセージを送る、仲良くなって流す、ただこれだけですね。 Facebook も同じです。 Facebook も、アクセス、自分からアクセスしたり、まあ、向こうからね、あの Facebook も投稿すればするほど友達申請来るんで、相手から。そうすると自分で、まあ、この計算通りにもうちょっと増えます。ですから、あの自分が投稿したり、すればするほどなんかわけわかんない人がなんか友達申請で来るんで、それまあ全部認証して、で認証した人に対してはまたそれでメッセージを送って、とりあえずまあ趣旨としてはこっちができることを全部やって、反応があった人に対して仲良くなる、でそこからセールスするっていうのが全部 Twitter も Facebook も同じです。アメブロに関しては直接メッセージを送って会いましょうとか電話しましょうというと速攻なんか警告来ちゃうんで、アメブロはできません、そういうことは。だからアメブロはリスト取ったり LINE アットを登録させるしかないです、ね、だからこれプッシュはできないから完全プルなんです。プル、待ちだってアメブロに関しては。ただこれめちゃくちゃいいメリットとしては、確かに地味かもしれませんが、友達フォローは確実に増えていくんですね。将来的に確実に増えていくんで、将来リーチできる数が多くなってきます。で将来リーチできる数、例えばこれ全然例えば戦略しなかったとしても、その資産として残りますので、友達の数とか、その今まで興味なかった、今まであのメッセージのやり取りすらつながらなかったけど、とりあえず友達だったりとか
まあ、とりあえずフォローして返してくれた人たちっていうのも最終的にアメブロに流してアメブロが結構いい記事来るようになったりアメブロで結構ブランディングができていればアメブロもやってますって言ったらこっちからこっちから今まで興味なかった人がアメブロに流れてくる可能性があるんですね。アメブロに流れてくればそこで教育されて、リスト上が取れるわけです。なので仮にねこれ全部頑張ってやって何にも制約しなかったとしても資産として必ず残りますので、必ずやってほしいですね。だからよくその Facebook でいい人集めましょうみたいなセミナーとコンサートありますけどそれをやりつつキャッシュも埋めるっていう方法です。どっちかというとだからこれもやってキャッシュも埋みつついいねとかも増えていくどんどん動画上の増えていく増えてきますしっていうような流れです。で、まあ、ちょっとね計算の方に、移りたいと思いますけども例えば5万申請の先生が帰ってくるのが大体10万人月で300人 Facebook が300人メッセージができて Twitter が450人と、まあ、接触できると、まあ、最終的に仲良くなってまあ、紹介できる、紹介するよみたいなメッセージまでいける人数ですね、これ月。月ですね、これ月。で、ここで私の一番直近 の, 自分のコンサルの生徒さんの事例をちょっと出しますけども、2ヶ月前に僕のコンサルを申し込んでいただいて、でそこからいろいろ教えました。で、その人は、2ヶ月で月収100万円を達成しました。その方法はこれです。 めちゃくちゃなんていうんですかねそのテクニカルなことは特にやってませんけどもひたすらこれをただただ愚直にやってで人数を増やしてこれだけの人にメッセージを送ってで興味のある人たちに自分の商品を売るただそれだけをした結果2ヶ月約2ヶ月かもう正確に言うと1ヶ月と3週間ぐらいで、月収100万円達成しました。でさっきも、昨日ちょうど、LINE が入ってたんですけどまた50万売れたって言ってたので、まあ、150万ですね150万を達成しました。その方の例で言うとお、まあ、その方はね商品僕はどっちかというとコンサルタントになりましょうっていうコンサルをしているのでその方のビジネスを作ってあげてでその人に売る方法を教えてあげただけなんですけども、まあ、商品があって、リーチする人とかいてで、まあ、セールスですね一番最初にも話しましたけどそれの、まあ、最終的に紹介をする、まあ、今回は、ね、最終的に紹介をするというゴールです。やってることは同じです。自分の商品を売るのか他人の商品を売るのか、まあ、そもそもビジネスって自分の商品か他人の商品かどっちかを売ることで成り立っているので、今回は他人の商品を売るということです。でその人は、要は5人制約したわけですね。1ヶ月で。割り振りで言うと30万、30万、20万、20万、50万。これを売りました。はい、ということは、まあ5人ですね。5人。で、今回、1人紹介したら12万円ですよね。12万円なので、12万円かける5ですから60万、はい、逆にその人まだアメブロやってないです。アメブロにまだ手つけてないんですけど本当は Facebook と Twitter だけです。 Facebook と Twitter の地味なことをただひたすらやっただけです。で確率で言うとまあ750人にリーチして、5人制約ですからパーセンテージで言うと、ちょっと頭いい方いらっしゃいますし計算できるので750の5人何割何パーセントぐらいですか。まあいいかまあ大体分かりますよね。なんかまあ方がいらっしゃいましたらお願いしますって感じなんですけど、まあ、750人中5人ですね。まあそうですね多分18
分の1ぐらいかなと思うんですけど、まあそんな感じです。そんなんじゃなくまあ1ヶ月これをやれば1ヶ月これ1ヶ月これだけやれば60万円稼げるってことです。ここまでちょっとね、僕もいろいろなコンサルティングしてますけど、ここまでやっぱり数字で表してあげないとなかなかモチベーションがね上がらないんで、家でやることは地味ですから、はい、なので、こういう話をお話しさせていただきました。なので、まあ、ちょっとねキャッチコピー的に言うと、あ、ちょっと時間の話もしてなかったな。時間の話しますね。じゃあ確かにこれ大変で、これ大変だけどこれやれば分かる、これやれば60万かけるか分かった。ただじゃあ1日どれぐらいの労働すればいいのってところまでちょっと落とし込みますけども、大体これ、友達申請メッセージ送信15分ぐらいですか。多く見積もっても多く見積もっても15分フォロー、400人、大体20分ぐらいですね。ただメッセージ返ってきたりフォロー返しをしたりメッセージをねこうやり取りする時間もありますので、その時間がだいたい切りよくで30分ぐらいなんで、まあ、35分、あ、25分ぐらいします。まあ、実際30分ぐらいです。まあ、15分と20分と30分ですね。これ合計すると65分なんで1時間、1時間5分、1時間5分です、作業時間。だこう考えると1日たったの1時間で60万稼げるっていうキャッチコピーが完成します。よくね、Facebook とかに書けるかもしれませんけども、1日たった1時間で60万稼げる、まあこういう感じになると。ここまで落とし込めたらね、結構やる気出ると思います。1日1時間で60万稼げたらいいですよね、はいはい。まあ、こういう計算です。なので、何でもそうですけども、まあ、毎回ねこういう計算をしてほしいです。こういうなんか動画を実践するときとか結果をもたらしたいときっていうのはこういう計算をしてほしいんですけども、これさえやれば、こうなるよっていうことを、まあ、分かっていただきたかったので、今簡潔にご説明しました。この計算式になります。では実際にどういうふうにやっていくのかっていうのを今から実践していきます。皆さんで一緒にやっていきます。まず Facebook のやり方ですね。 Facebook のやり方は、昨日も同じことを知ったんですけども、まあ孫正義さんと例えばこういうフォロワーがいっぱいいる人、いいねがたくさんついてる人をまず狙います。でプラスアルファやっぱり意識ちょっと高い人の方がやっぱりいいので、まあ、孫正義さんね、つぶやきとかタイムライン見てる人っていうのは、まあ、多少意識が強い人ですよね。まあ、名言とかね載せてくれてますから、私もよく見てますけども、そこで友達になってる人とかいいねしてる人っていうのは意識が高い人です。なので集まってるところにアクセスしてます。例えばこういいねと言っていますって書いてあるじゃないですか。ここを押すと孫正義さんいいねって言ってる人がブワー出てくるわけですね。これだと3万人います。この3万人の人に友達申請とメッセージを送っていくと非常に単純です。まあ、例えばこの上からいきますが、まあ、ちょっと昨日も同じことだったので上から言ったらちょっとあれですけど、まあ、この辺をね、おすすめは、まあ、Mac であればコマンドを押しながらクリックすると別タブで開きますので、何とかね開いてもらって、でまあこんな感じで、でまあ友達ポチメッセージポチと押してやっていくわけです。でこれで友達申請20人ポチ、友達をポチって押すだけは20人、友達押さ、友達も押さずにメッセージをする人も20人です。で40人、
これは実際にですね、この数っていうのは実際に、いいねしてもらってる数とか、シェアしてもらってる数とか、その結構 Facebook ってポイント制なので、その人によりますこの限度っていうのは、あんまりやすぎるとロックがかかってしまうので、自分のアカウントの限界を探りながらやっていってほしいです。ただ、300人友達が100から300人で、これいけるとは思います。僕の経験上そんなに多くなくても、この2つは多分20人ぐらいできます。無理そうだなと思ったら10人とかに変えてください。で、友達だけをクリックするパターンは別に何もしなくていいんですけども、メッセージを送るパターンですね。これ先ほど入っていただいた SNS グループ、SNS 拡散グループの LINE をちょっと見ていただきたいんですが、LINE グループの、ノートに、テンプレートが入っています。こんな感じでファーストメッセージを送るっていう感じですね。これ私のやつですけども、これを改造して送っていってほしいです。だから最初からね、よくありますけども、私アフィリエイトやってます、教えましょうかとかじゃなくて、普通に友達になりましょうっていう感じで文章を送ってほしいです。で、普通にこうコミュニケーションを取って、最終的に紹介していくっていうような流れですね。でテンプレートの全容としては、大体こんな感じです。このね、ツイッターグループにどんどんこれ載せていきますけども、メモのところに大体こういう順番で一応テンプレートがあって、僕はこの順番で大体やってます。ただこれ人によって違うので、あくまでも定型文ですから、コミケしないようになるべくやってみてください。流れで言うと、普通にこう知り合いになって、ビジネスしてるのかどうか聞いて、で、このパターンはちょっと実際にリアルに会うっていうパターンなんですけども、ここで、いろいろねコミュニケーションをもう少し長く取ってで、その後に、副業や、最近はね副業に取り組まれてる方多いと思いますけども、やってらっしゃらないんですかとか、私はやってますよみたいな話をしたりとか、それで興味はあるんですけど、なかなか思い切りができなくてみたいな話をしてきたら、そうなんですねと、私ね、よかったら私ね、今習っている先生がすごいいい方なんで、よかったら紹介しますよみたいな、そういう流れにしてほしいと思います。これはちょっとね、僕の創業当初のテンプレートですので、ちょっと意味は違ってきますから、後で LINE のグループの方に、これ専用の、先ほど皆さんもおっしゃいましたけど、これ専用のテンプレートをちょっと改造して作って、入れていきますので、その辺はご安心くださいということで、まずちょっとね実践をしてほしいと思います、この場で。まず、ちょっとメッセージはちょっと時間があるのであれですが、まずFacebook を開いていただいて、友達申請をとりあえずしてみましょう。あとはこの後 Twitter の方もフォローのやり方と、フォロー返しからのメッセージの方法を少しやってもう終わりにしたいと思います。質問してもいいですか？はい、どうぞ。Facebook のメッセージのアルゴリズムが特別変わっていて、はい、何ですかね、友達でない人にメッセージを送ってもメッセージが表示されないっていうふうになってると思うんですけど、はい、それは構わず送るっていう感じですか？そうですね、一応送信されないっていうわけではなく、多分メッセージ迷惑フォルダに入っちゃう。そうです、迷惑フォルダに入っちゃう。それは確か昔からなんですよね、実は。で、いやそうなんですけど、はい、ただちょっと僕も昔の迷惑フォルダとちょっと比較をしてないから何とも言えないんですけども、友達になってない
本当に表示がこう全然こうされにくいこう振り分けになっているっていうふうに僕は細かく確認ができてないんですけど、はい、聞いてるんですか。ああ、どうぞ。なのでそこはどうなのかなとちょっと思ったんですけど、それもし全然うまくいかないのであれば、もう本当に友達申請クリックだけするしかないんですけどね。まあ実際 Facebook の仕様ってよく変わるんで、実際ね、これといって明確な答えは出せないです、僕も。一応私も、ね、Twitter とかアンブロとか Facebook の、ツールってよくあるじゃないですか。あるいはプログラマーさんと一緒に共同で作ったりとかしてるんですけど、システムを。Facebook は本当に難しくて、なかなか開発まで至らない部分があるぐらい、Facebook ってちょっと難しい部分があるんで、なんとかその友達メッセージ、友達申請とメッセージ送信をこううまくロックがかからない程度に、もう自分のアカウントとなんかこう相談しながらやっていくっていうしかないのはありますね。ちょっと僕1回メッセージ送ってみましょうか。あとロックかかっちゃった場合って、はい、周りにも何名かいるんですけど、はい、なんですかね、なんだっけ、運転免許証を送るとかすれば解除されるものなんですか。されます。僕も10回ぐらいロックかかってます。じゃあその辺は例えば僕のアカウントで、はい、20人までいかなくて10人でロックかかっちゃったっていう場合は、まあ、それはそれで対応して、はい、例えば1回解除してちょっと次は10人で落とすとか、そういうことですね。で、まあね、とりあえず孫正義さんでもいいので、とりあえずアクセスしてもらって、まあ、いいねと言っていますってところ、この部分ですね、ここをクリックしてもらうと一覧がバッと出ますので、ここの人たちにちょっと、まあ、とりあえず友達申請10人ぐらいを送ってみましょう。まあできれば、このバイナオプションやりそう、わからないですけど、やりそうな人がいいです。なんかでもめちゃくちゃいっぱい送って反応見てるとちょっと分かるようになってくるんです。大体どんな感じのアカウントの人がどういう感じの性格の人かっていうのは若干分かってくるんで、まあ、そういうのもね、考えながら、名前はめんどくさいですけど、ちゃんと入れて送らないと機械っぽくなっちゃうんで、またこれかって無視されちゃうんで、とりあえず送れることは送れるんで、まあ、やってみてください。で、メッセージだけ送る人は友達になるボタンを押さなくて大丈夫です。友達になってくださいってメッセージを送ってるんで、いいですよって返信が来てからの申請で大丈夫です。友達だ、このメッセージを送る人が例えば20人やったとしたら、次は、これを押すだけの人を20人ってことです。数をなるべく多い方がいいんで、まあ、こういうふうにしてます。友達申請を押してさらにメッセージを送っちゃうと、なんか1人の人に対してポイントが一気に多分30ポイントぐらい使うんです。なんかメッセージ送信で10ポイント、友達申請15ポイントぐらいだと思うんですね。ポイント制なんですよ、なんか Facebook って。最初に自分の持ちポイントがあって、送るたびにポイントが減っていく。で、マイナスになってマイナスを過ぎすぎるとロックがかかっちゃうっていうアルゴリズムらしいんで、なるべく分散させるっていうために、友達申請ポチポチ押すだけの人が何人、メッセージを送る人だけの人が何人っていうふうに分けた方がいいです。でね、とりあえずじゃあ10人ぐらい友達ポチポチしてみてください。ちなみにその友達ポチポチとメッセージを分ける理由ってのは何かあるんですか。例えば友達申請だけ50人とか、はい、メッセージ送信だけ50人とかっていうわけじゃないんですか。そうですね、僕がその友達ポチポチも50人とかできやると止まるんですよ。あ、いや、どっちかだけ、はい、友達申請
と面接の両方やるってことじゃないですか。はい、でトータルで延べ人数で40人をやるわけですよね。じゃなくて友達申請だけ40人やって1日を終えるとかではなくて、そう分けてやる。ああ、はい、なるほどなるほど。そっちでも全然大丈夫ですね。だからその総数やればそうアカウント次第って感じですね。私は創業の 時は顧客メッセージだけをやってましたけども、なんかこう友達申請とメッセージ、なんかでメッセージの方がポイント減るんですよ確か。これがマイナス15だとしたらこっちは10ぐらいです、確かマイナスが。なのでただ威力があるのはメッセージなんですよ。なんか何かしなきゃ、なんか何もせずに友達押されてもなんか無視するじゃないですか、大体。でもメッセージを書いて友達になってもいいですかってご丁寧にありがとうございますって大体みんな返ってくるんで、だから協力なのはこっちでも消費カロリーが多いのはこっち。いや、本当はメッセージをやりたいんだけどポイントがなくなっちゃうから。そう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 、ああそうです、そういうイメージです。なのでせめてちょっとこっちちょっとやるみたいな、そういうイメージですね。そこはちょっと自分のアカウントと相談しながら、やっていく形になります。もう一個いいですか。はい、 Facebook ページじゃなくて自分のアカウントでやるっていうのは何かあるんですか。上限5000人ですよね、はい、友達が。そうすると新規の人って払わなくなっちゃうので、はい、その時どうされてるのかなと。そうなってから Facebook 作った方がいいと思ってます。あ、わ、ま、い満杯だったら、はい、Facebook ページっていうのは孤立してるものなんで、あの自分からこうプルができないんですよね、うん、Facebook って、まあ、ちょっとアメブロあプッシュができなくて、アメブロと同じような感じなんですよ。要はその自分からこうやっていけないっていうか、アメブロはまだペタとかいいねとかがあるんでまだいいんですけど、これあの ほとんどホームページとなってるんですよ。なんで自分からあの他の人にいいねしてみたりとか、自分からアクションを人に起こすことができないものなので、広告をかけるしかないですね。実際はこれよく言うんですけども、 Facebook 広告って広告を出すっていう欄があるので、広告を出した方が逆に早いです。 Facebook ページやりたいのであれば、まあなんとね、これもいろいろノウハウあるんですけど、まあ大体10万円ぐらい広告をかければ5万、3万とか5万人ぐらいいいねしてくれるので、そうすると記事をちゃんと更新すればコラムとか書いたりすればホームページみたいな感じでもっといいねが拡散されていって、なんか収益か、なんか何か売れたりとかする可能性は非常に高いです。まあその辺はもし逆にあの Facebook ページ使いたいのであれば個別に相談していただければ、そのノウハウも、まあ、プロももちろん僕の友人にいますし、あの教えることができます。はい、まずは個人の方ね、手間がかかるし、お金と手間がかかります、広告の方は。まあ何でもそうですけど、手間をかけるかお金をかけるかでビジネス決まると思いますので、まあ、とりあえず、お金をかけずに手間をかけるという方の戦略です。最終的には両方やると相乗効果が生まれますので、そこまでなるべく頑張っていただきたいと思います。Twitter の方を最後にちょっと、時間があれなんですけど、やってしまいたいんですが、さっきフォローを400人やると大体70から120返ってくるって言いました。一応まあ証拠としてはこんな感じ、実際に、昨日かな76人返ってきてます。あ、そうですね、76人がフォローしました。これはこの人たちが私にフォローしてくれたっていうやつです。これは400人やったんで76人返ってきてます。でこの人たちをどう判別するかっていうののやり方なんですけども、ここにフォローがありますね。これは自分がやった方です。でこれは、フォローしてくれた方なので こっちを押します。そうするとこうやってブワーッとフォローしてくれた人たちが出てきます。で基本的に、例えばこれ RK さんいらっしゃいますね。この RK さんは今日の最新の人です。フォロー返しをしてくれた、自分のことをフォローしてくれた一番新しい方で、明日になったりこの上にフォローが重なってくると、この人がどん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 下に行ってまた次の新しい人が紹介されるんですね。なのでこの人をさえ覚えてくれるってことです。でこの人が下がったら、次の日また開けた時にこの人を探してこうやって下までスクロールして、この人がいたらこの人の上の人からメッセージを送っていく流れですね。なので今言うとこれ
例えば昨日だったら確か残すの忘れちゃったかな、残すの忘れちゃいましたね。例えば僕の昨日のこの一番上の人がこの人だったとします、 RR さん、この人だったら例えば僕の場合だとこうやってスクリーンショットを撮っておきますね。 RR さんスクリーンショットを撮っておいて、撮っておけばこういうふうにストックできますね。そしたら次の日、メッセージ返そうと思ったら、これ開いて、あ、RR さんだったと思って、今日はここですから、今日は RK さんですよね、一番上は。だから RR さんが下がってしまっているわけですから、RR さんを探して、あ、昨日この人が一番上だったなと思って、じゃあこの上から。ってことで、こういうふうにまた、こうやって、レッズウィンドウで出して、でこの人たちに対してここにね、あのメッセージを送る、ダイレクトメッセージを送るやつがありますから、ここでフォローありがとうございます、ね、これからよろしくお願いしますみたいな、これもうここからはまた Facebook と同じですよね。まずはコンタクトを取って仲良くなって何かを送ると、この流れは同じです。フォローの、Twitter の場合はフォローを返してくれたわけですから、フォローありがとうございますっていうふうに言って、で、まあ、なんかビジネスされてますかっていうコミュニケーションから入るということです。このメッセージの感じで分からないことはある方いらっしゃいますか。はい、質問なんですけど、はい、まあ、結構アカウントによって、はい、なんか今あるんですけど見込み客さん、はいはいはい、はい、こういうのにも送りますか。あ、こういう人ですね、まあ、送らなくていいです、全然送らなくていいですけど、僕は逆に送るか送らないか判断するのが面倒くさいんで、僕はもう全部にコピペで送っちゃってます。まあ、フォローするときも、ね、あのこの人フォローしなくてもいいんじゃねって思うときありますけども、それも、僕は全部やっちゃってます。逆にめんどくさいんで、なんか精査してる時間がめんどくさいん で、これも最後ちょっとだけやっていきます。またここで孫正義を検索してください。孫正義を検索すると、孫正義を検索したらまたこういうふうに出てきますね。で孫正義を、押す、すごいですね。2000万人のフォロワーがいます。で、ここに、2000万人フォロワー、もうここクリックすればいいわけです。そうすると、孫正義をフォローしている、意識が高い人ですね、また。が、2000万人出てきます。この人たちをこう、でこれパソコンだとめんどくさいですけど、スマホだとめっちゃ簡単にポッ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 ポってやればいいだけなので、でも移動中とか通勤中とかでもできますし、空き時間にフォローバーってできます。で、これもフォローバーってやって、これも同じですね。またその正義で次の日もフォローするんだったら、また一番最後の人をスクリーンショット撮って覚えておくと。でその下の人たちからやったり、その上の人たちからやったりっていう、その被らないようにどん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 フォローしてて返してくれる人にメッセージを送ると。こういうめちゃくちゃ単純な作業です。で、よくね、ネット企業塾みたいなので、こういうのを勝手にやってくれる自動ツールとかよくあると思うんですけども、それを使うと400人できないんですよ。ツイッターが嫌がってるんで、規制がかかってしまいます。フォローツールとかをやると、1日100人ぐらいしかできないです。ツール使うと。これは手動の特権ですね。400人できるっていうのは。一回他のサーバーを、ちょっとね、マニアックな話になってしまうんですけど、一回他のサーバーを返してツイッターでアクセスしてるんで、あのね、ツイッター の、 なんですかね、API っていうところがあるんですけど、そういうそのロボットがちょっと 何みたいなちょっとやめてよみたいな感じになるんで、あの凍結したり、よく凍結リスクとかありますけども、ツールを使うと凍結します。でも手動でやれば全く問題ないので、手動で、やってみてください。400人超えると、はい、やっぱりできなくなっちゃうんですか。いや、いけます、多分400人以上。ただ私の、やってる感じだと400人までしかやったことないです。逆になんかそれ以上やってもう凍結したことはないんですけども、一応400人でやってます。でまあ私の場合は自分ではやってません。もうあのアルバイトにやらせてます。まあそういうあのね、経済力ある方は、まあ、そういうパターンでやってもらうと思います。
じゃあまあね、Twitter の自動ツールとかって、2、3万で売ってますけども、まあ、それよりも、まあ、月に2、3万円で人雇った方が僕はいいかなと思ってます。まあ、そんな感じで、まあ、Facebook、Twitter、まあ、これだけ、これさえやればね、今いろいろ話しましたけども、これさえやれば60万円ぐらい稼げるって考えたら、1日1時間ね、スマホでフォローポチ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 するだけで、50万円稼げるってめちゃくちゃいいじゃないですか。メッセージしてね、コミュニケーション取るだけで。なので、このね、Twitter と Facebook、ぜひ、やってもらって、で、時間による余裕のある方、あと、これからね、この将来を見据えてちゃんと書けそうだなって思う方は、アメブログ、全部ちゃんとね、更新していただきたいと思います。で、質問などは、LINE グループで質問していただければ、直接お答えしたり、テンプレートをね、お渡ししたり、今日のセミナーも通ってますんで、また送りますんで、復習してもらったりっていう風にしてもらえればなと思います。はい。それでは最後ちょっと急ぎになってしまいましたけれども、今回のセミナーを終わりたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。